こんにちは。システム情報工学研究科博士前期課程の高田亮介と言います。僕は今インタラクティブプログラミング研究室という研究室に所属しており、我々の研究室では例えばこういったスマートフォンやあるいは様々なデジタル機器を人間がいかに操作するのか、どういう情報が返ってくると嬉しいのかといった双方向のインタラクティブなやり取りを研究する研究室です。今日紹介するのはこういったスマートフォン上でタッチ圧力を検出する技術です。我々が開発した技術はこの防水性能を有するスマートフォンに内蔵された気圧センサーを用いてタッチ圧力を検出することができます。どうやってタッチ圧力を検出するかというと、防水端末は気密性が高いので画面が押された時に端末がちょっとだけたわむので、そのたわみによって上昇する内部の気圧を気圧センサーを用いて計測することによりタッチ圧力を検出することができます。すでにこの技術は国内の著名な会議で発表済みであり、今度は海外のトップカンファレンスでポスター発表が決まっています。学会発表は自分のアイデアや技術が世界に通用するか試す場でもあり、また世界の最先端の技術や研究を知る絶好の場でもあります。もしそういった環境に挑戦したいと思った人はぜひ一緒に頑張りましょう。また人間とコンピューターをつなぐ HCI という研究に興味を持った人はぜひインタラクティブプログラミング研究室に来てください。